録を6年半やってたおかげでフォロワー400万突破しました。TikTok 始めて6年半、ようやくフォロワーが400万に達成しました。ありがとうございます。これもね、ひとえに応援してくれるリスナーのおかげだと思っております。今回は表では言ってなかったんですけど、僕はどういう風なことを気をつけて撮影したり載せるかっていうのを教えたいなと思うので、これからもし TikTok 始めたい方は参考にしていただければ幸いです。まず一つ目が動画のテンポ感。動画って起承転結があると思うんですけども、その起承転結のテンポ感が良いものを作ろうと思ってます。初めからオチまで綺麗に完結する動画っていうのがやっぱり伸びてる動画だなっていうふうに思ってるので、リズム感っていうのはめちゃくちゃ大事にしてるところですね。で、2つ目が最初の1秒に全てをかけてるって感じですね。最初の1秒でつまんないなって思ったらみんな見なくなっちゃうんですよね。だからやっぱ最初の1秒にものすごい期待感っていうのを持たせるっていうのをめちゃくちゃ気を使ってる部分ですね。3つ目が継続力ですね。僕も毎日投稿してるんですけども、ちょっと伸びづらい時期っていうのがやっぱどうしてもあるんですよね。そういう時にくじけずに投稿し続けるっていうのはやっぱやらないとやっぱ結果って出てこないと思うんですよね。伸びなかったら悲しい気持ちになるのはすごくわかるんですけども、そこをなんかグッとこらえて自分の信じる道を継続して継続してやるっていうのがなんだかんだで一番重要なことなのかなと僕は思いました。僕の今言ったことは感覚的なことが多いんですけども、僕の友達で言語が上手で TikTok のことを完璧に知ってる人がいるんですよ。ぜひ皆さんその Twitter 見ていただいて参考にしていただければ幸いです。皆さん本当に指を応援していただいて本当にありがとうございます。今後とも私指をよろしくお願いします。